はい、こんにちは、こんばんは、たかです。まずはじめに、この動画ではドルその通貨を見ていきたいと思います。ドルス以外の通貨に関しては別動画になっています。概要欄の方にリンクの方を貼っていますので、参考にしてください。というところで、まあドルストですから、こうドルの動き大事になってくるんですけども、このドルが最後の最後にまあやらかしたというかね、少しわからない環境になってしまいました。まずこちらがドルインデックスになるんですけども、僕はもうそもそも強い流れを見てたんですね。まあそんな中でまあ木曜日に高値を抜けてきた。金曜日もまあ相当高いところにいましたんで、まあ多少押しが入ってもこれはブレイクになってくるだろうと。来週も強いドルの流れを見ていくのはいいのかなと思ってはいたんですけども、ただこれ夜に大きな売りが入ってしまったんですね。こうなると景色が変わってしまいます。詳しくはドル円の動画の方で触れましたんで、ここではもうさらっと見ていきますけども、基本的に僕はもうこの動きを見せられると言ってこい。このあたりのレンジに戻ってきた動きというのを見ていくことになるかなと思うんですね。すると今のこの現在地はレンジを見ていくんなら高値圏ですよね。抜けの押し目買いを見ていく。これも間違いではないと思いますけども、レンジの高値圏なんであれば、次はレンジの上から下までこう売りが入ってきてもおかしくないわけですからね。来週はこのドル売りの流れ、この動きに備えないといけないですね。またこの赤い上昇トレンドが崩れたわけではないですけどもね、まあ、買っていくにしても買っていく場所は慎重にこう判断しないといけない、そういう環境になってきたのかなと、すごく難しい動きになってしまいましたね。この環境を踏まえて各チャートを見ていくことになります。相変わりましてこちらがユーロドル、4時間足に週足を重ねています。今週の週足、上髭つけて下髭つけて、結果まあ初めだと変わらずですね、まあ、流れとしては3週間続いたこの売りの流れを一旦止めたという意味では大きいかもしれません。上昇に対しての調整局面、現在を見ている状況ですけども、まあ、このようにサポートが見えてくると、レンジの下限、まあ、安値圏というのが少し見えてきたかもですね。であれば次はこうレンジの下から上まで、買いの流れが出てきてもおかしくないですからね。サポートというのはこう強く意識して、来週は相場の方を見ていくことになるかなと。これサポートを見ていくということは、ドルの流れを見ていく場合はこれドル安ですよね。ただ今週僕はもうドル高を見てましたんでね、このあたり、まあ最後の金曜日の、まあ、最後の動きですね、まあ、あれで少し環境に変化が出てきてしまったのかなと思ってはいます。はい、こちらが1時間足、冷え足を重ねています。そもそもまあサポートを割れた売りのトレンドは見ているんですけども、現在流れが止まって調整局面、特に金曜日ですけども、だいぶ下の方まで行ってましたんで、これはブレイクになってくるかなと僕も思っていたんですけどね、まあ最後にしっかり買い戻されてしまいました。そうするとサポートが見えてしまいます。別にこう大きな波の反転などを見ていくわけではないんですけどね、ただ底堅さを見せた、サポートの強さを見せたわけですから、次はこう上を試す番かなと。来週も冷やしレンジを見ていくことになるかなと思っているんですけども、今回下を試しましたんでね、レンジの下から上までのこの買い戻しの動き、この動きに備えていくことにはなりそうです。はい、こちらが15分足、4時間足を重ねています。これもサポートは見えてはいるんですけどね、割り込んできました。ただこの割り込んだ動きを否定するような買い戻し、強い買いが入りました。まあ、言ってこいですね。まあ、これで僕ならやっぱりサポートの強さを見ますかね。ですからもう一度割ってくればこれは売りかなとも思いますけどね、まあ一旦はサポートの強さを見せたわけですから、まあ、この辺りをレンジと僕は見てますんでね、下のサポートを試してダメだった、次はこう上を試す番かなと。来週はこう会話を探っていくのが面白いのかなとこういうふうに思いますね。ということはドル売りですかね。僕は今週ずっとドル買いを見てましたんで、まあ、少しこう目線の切り替え難しそうではありますけども、ただまあ現在地が安値圏という形がもうこれで見えてしまいましたんでね、まあ、これは仕方のないところかなと思います。まあ、当然これをもう一度割り込んでくれば環境変わりますんでね、この 1.06-60、このあたりのサポートに注意をしながら、来週は会話を探っていこうかと思います。はい、変わりましてこちらがポンドドル、4時間足に週足を重ねています。ポンドドルも高値圏のレンジそばという形を見ているわけですけどね、今週は下を試したんですけども最後に戻してきました。終値ベースで抜けてきそうになっていたんですけどね、結果的にはサポートが綺麗に見えてはいます。しかもまあサポートが見えてるだけではないですね、ここには強いトレンドもあるわけですから、まあ、押し目買いを見てきた環境で、底堅い動きを見せたことにもなりますので、これは一旦ロングを見ていくべき場面にはなったかなと。これもドル売りの流れですかね。今週僕はずっとドル買いを見ていたんですけども、まあ、これに関しては一旦はストップかなと。この底値圏での攻防の決着というのが、まあ、金曜日一旦はついたのかなと。底堅い動きというのを来週は見ていこうかと思います。
はい、こちらが1時間足冷やしを重ねています。冷やしを見ていくとこれ少しサポート割れてるんですよね。これ木曜日の動きになりますけども、これ結構意見の分かれるところ、微妙な動きだったと思います。金曜日、その安値をしっかり割っていたんですよね。ですから僕はもうこの強い売りの流れ、これ途中まで見ていたんですけども、最後の最後しっかり買い戻されてしまいました。終値で見ていけばしっかりサポートが見えたことにもなります。しかも下落トレンドの調整局面を見ていく、これが僕のいつものスタイルになるんですけどね、そうすると今のこの現在地はレンジの安値圏、もうドル買いを見ていくのはちょっと難しくなってきましたかね。もちろんサポートの強さを見せてますからね、この強いサポートを再び割ってくればそれだけこう強い売りが入ったということになりますんで、売りを見ていくのも面白いかと思いますけども、一旦はサポート見えてはいますので、来週見ていくべき流れは、レンジの下から上までですかね、上昇を見ていくことにはなるかなと。つまりこれもドル売りですね。今週ずっとドル買いを見てましたんで、この目線の切り替えというのが少し難しそうではありますけども、冷やし環境でこの底堅い動きというのは明らかに1回を見せましたんでね、レンジの下から上まで買いの流れを見ていこうかと思います。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。このあたりのサポートを一旦割り込んだんですけどね、下落トレンドは見えてはいるんですけども、だからこそこう戻り売りが入りやすい、戻り売りが入ってくるからショートが捕まる、だからこそ安値圏でショートが捕まってしまった場合、高値を抜けてくると買い戻しが強く出てくる。来週はこういった流れを想定してみていくことになりますかね。この戻り売りの失敗という形をメインシナリオに考えていこうかと思います。これもユーロルート同様に一旦このサポートの強さは見せていますからね、それでも割ってくるんであればそれだけのこう強い売りが入ってきたということになりますので、これは景色が変わってくるかと思うんですよね。ロングを見ていくんならこの動きにだけ要注意。来週はこの 1.20、このあたりのサポートの強さというのをしっかり意識しながら買い場所を探っていこうかと思います。はい、変わりましてこちらが5ドルドル4時間足に週足を重ねています。週足環境を見てもこれ売りの流れが強く出てたんですけどね、最後に買い戻しが入っています。これだと終値ベースでブレイクとはならないんじゃないですかね。もともと強い流れがあってサポートが見えてきたとなってくると、これは一旦買いを見ていくのは悪くないのかなと。強い買い戻しが入った場所というのがすごくこう抵抗を受けやすい場所で買いが入ったということになりますんで、この買いは注目をして見ていくことにはなりそうですね。はい、こちらが1時間足冷やしを重ねています。冷やし環境見てもこの 0.68 の70あたり、このあたりのサポーターもずっと効いてるんですけども、金曜日ですね、一回これ下の方に抜けていたんですね。このままいけばブレイクという形が見えていたはずだったんですけども、最後に買い戻しが強く入ってきました。これ終値ベースで見ていけばね、サポートされたなで済みますけども、ただこれ途中は抜けてましたからね、当然抜けた動きに対して戻りが入ったわけですから、すごく戻り売りが入りやすい、そういった値動きだったとも思います。この戻り売り、下がっていればよかったですけども、現状まだ下がってないですね。さらにサポートが再び見えている、このあたりレンジと見ていけば安値圏なわけですよね。今回のこの戻り売り失敗になってくるんなら、これ安値圏でショートが捕まってしまうというね、あまり良くない状況が生まれやすいということにもなりますんで、そういった意味でもこう会話見ていきたいですかね。一旦はこのあたりを調整レンジと下落の調整ですね、見ていますので、見ていくんならまずはレンジの下から上まで、現状が 0.68 の7080あたりにいますんで、0.70 手前あたりですかね、来週はこのあたりまでの上昇というのを意識しながら、会話を探っていくというのがメインシナリオになってはきますかね。強いサポートは見えましたんでね、こういった強いサポートを再び割ってくると、これは逆に強い売りを意識していくことになりますけども、一旦はこのサポート見えましたんでね、シンプルに買い場を探っていこうかと思います。はい、こちらが15分足4時間足を重ねています。これもサポート割れた売りのトレンド、短期足を見ていくとも完全な売りのトレンドですよね。であれば戻り売りを見ていくと、何も間違いではないと思いますし、実際売りなんかも入ってくるかもしれませんけども、ただこれは短期足のサポートではないんですよね。上位足の強いサポートになりますので、そうなるとこの動き、ヒゲをつけたということになりますんで、一旦は僕ならサポートを見ますかね。すると現在地は安値圏。もう一度強い売りが入ってくればブレイクなんかも期待はできるかと思いますけども、今はそれよりもまずはこのサポートを見たいところですかね。レンジの下限から上限、このあたりまでのこう強い買い戻しの流れ。来週はこの動きをしっかり見ていくことにはなりそうですかね。ただ一点ちょっと気になるのがこの5ドル。この5ドルが今週ずっと弱かったんですよね。仮にこうドル売りが出てきたとしても5ドル。これに買いが入ってこないと弱い通貨同士になってしまいますからね。レンジの安値圏で攻防になってしまって動かないということにもなりかねませんので。
まあ、ドルスト全般こういった下髭つけてますからね、僕はもう全般的にこうドル売りを見ていこうかと思うんですけども、強い通貨というところをやっぱり見た方がね、ボラは出てきやすいと思うんですよね。そういう意味ではこの5ドル、来週しっかり買いが入っているかどうかというのをしっかり確認はしたいところですね。今週の5ドルというのはすごく弱かったですから、来週もこの動きを引きずってしまうのかどうかというところをね、合わせて確認はしていこうかと思います。はい、ということで、ドルに関しては僕はもう最後の最後までドル買い見てたんですけども、最後にひっくり返されてしまいました。環境が変わりましたね。サポートなんかが見えてしまったことになります。もうこれは簡単にドルを買っていくのは難しいかなと。まあ、とりあえずこう高値圏安値圏の把握というのはやっていきたいですね。売りの流れが止められての調整レンジを見ていきます。だとすると、まあ今の現在地はレンジの安値圏、まあ、シンプルにレンジの下から上まで買いを見ていけばいいのかなと。はい、こちらがポンドドルになりますけども、これも一緒ですね。売りの流れが止められての調整局面、まあ、このあたりのサポートが見えていたんですけどね、まあ、一旦抜けていたんですけども最後に買い戻しが入っています。これでサポートがしっかり見えたことになりますね。ならば調整レンジ見たことになりますから、このあたりは安値圏になってくるかなと思うんですよね。であればもうこれもシンプルにレンジの下から上まで買いを見ていきたいところです。はい、こちら5ドルドル、これも一緒ですね。サポートまだ割り込んではいません、まあ、だいぶ下の方抜けたんですけどね、最後に戻されてしまいました。ただまあ今週5ドルがすごく弱かったですからね、ドルが弱くなってくるんなら5ドル、これにしっかり買いが入ってくるかどうかというところをね、まずはしっかり見ないといけないと思います。まあ、これも安値圏ですからね、自分ならロングは見たいなと思いますけども、ただそのためにはこの5ドル、これに買い戻しがしっかり入ってほしいところですからね、そのあたりはこう通貨の強弱なんかも見ながら判断はしていこうかと思います。まあ、全般的にはドル売りですかね。今週までは強くドル買いを見てましたので、まあ、環境の方がガラッと変わってしまいましたけども、まあ、それだけのこう強いインパクトはあったように思います。特に金曜日の夜のドル売り、これもかなり強く入りましたんで、ドル買いを見ていこうと思うんであればこのドル売りをひっくり返さないといけないですからね、まあ、そうするとまあこの下髭をつけたところ再度割り込んでいかないといけない。再び、サポートなんかもこう見えてしまってますんでね、まあ、再びこう売りを見ていくのはハードル高そうですけども、どうなりますかね。まあ、来週は安値圏というのを意識して、ドルを売っていく流れを見ていこうかと思います。今回は以上になります。ドルスト以外の通貨に関しては別動画になっています。概要欄の方にリンクの方を貼っていますので参考にしてください。それでは来週も頑張っていきましょう。